ご視聴いただきありがとうございます。トライアスロンファミリーチャンネルです。これはゆうらくんが幼稚園の頃習っていた体操教室で走ってる時の動画です。まあ可愛いんですけど、この走り方というかこのバトンのもらい方、もう何と言っていいか。そしてこの走り方ですね、このガニ股で手を横に振る、もう完全走塁妨害ですね、これはもう。はい、もうこの走りはもう二度と見れません。今回の動画はゆうらが幼稚園から現在小学校6年生までの成長の動画です。お姉ちゃんの影響でゆうらは小学校1年生の頃から少しずつ走り出しました。この動画は小学校2年生の時の動画です。この映像は小学校2年生の時に私の職場の後輩と一緒に走った時の動画です。この時のタイムは1キロ4分47秒です。この映像は小学校2年生の時に千葉県の下草デュアスロンに初めて出た時の映像です。まだルールもあまりよくわからない状態で参加している感じです。これは初めてゆうらと親子マラソンに出た時の大会です。スタート出遅れてますね。まあでもこれね、ちょっと結構周り早い子たちが結構多い大会の中でもゆうらくん結構頑張りました。こう振り返ってみると意外とゆうら負けず嫌いなところがあったのかなって思いますね。はい、前半早かったですけど後半みんな周り見ても分かりますけど結構遅れてるような感じです。もうこう見ると腕振り意外とね小さい時から良かったのかなって結構振り返ってみると思います。この動画は小学校3年生の時に沖縄旅行に行った時のプールの映像です。このクロールは本当笑えます。息継ぎが本当にこのポップもうめっちゃ沈んでますね。もう体もブレブレです。いつ見ても本当笑えます。これこれは先日行われた大磯トライアスロン6年生の映像で、まあ泳ぎ上手になってます。これは小学校5年生の時に東京パラリンピックのトライアスロンを見に行こうという時の映像です。自転車で荒川を走ってます。いやかなり太ってます。いやこのビフォーアフターはすごい、かなり速くなってます。これはダイエット開始時の映像です。いやかなり後ろから見ても走りが重い、もう体も重いっていうような感じですね。10月8日からはい、この映像11月26、後ろ姿もう全然違うことがよくわかると思います。走りはまだまだ遅いです。でここから4月6日ぐらいになっても相当走りが速いです。これは坂道ダッシュで、これは荒川でランニング、もうかなり速いです。自転車じゃないと撮影できない感じになってきてます。トライアスロンの大会で最後のランの部、いやーかなり速いですね。これはランの部1位でした。ここからは有名選手の写真です。これ古谷純平選手、ニナー健二選手、北条匠選手、いや髪の色いいですね、かっこいい、宇田秀樹選手、パラトライアスリートです。で上田選手、何度もお会いしてサインありがとうございます。で YouTuber のヒロさん、いつかヒロさんと YouTube コラボしたいと思ってます。以上、ゆうらくんの幼稚園から今現在までの成長でした。将来トライアスロンで活躍し世の中に広めるのが夢です。応援してくださる方、チャンネル